大気汚染によって呼吸器や心臓などの病気が悪化し死亡率が高まるほか生殖能力にも影響を与える恐れがあると指摘しています報告書では特に中国東部で大気汚染に見舞われる日が増えていて年間で100日以上に上った地域もあるとしています。 汚染が深刻な北京市は排気ガスを減らすため毎年24万台分を発行していた車のナンバープレートを来年から4割減らすと発表するなど対策に追われています。